少量のやっているレースで明らかに格上の選手がいたら諦めることもありますか。はい、こちらに対する回答は、ロードレースは走り方次第で格上の選手に勝てるというのが面白みでもあると思っています。できる限り自分が優位になるように上手に立ち回り、途中でぶっちぎられでもしない限りはゴールの瞬間まで諦めないと思いますと。はい、ロードレースはね、基本的にね、まあ基本はね、紳士のスポーツですから、正面切って正々堂々と走って勝負するのがロードレースっぽいと思われがちですが、実際問題ね、チームスポーツですから、ロードレースっていうのはいかに自分が相手よりも有利になるように展開を運んでいくか、展開を持っていくか、状況に対応していくかっていうのがね、重要なスポーツなわけです。つまり格上の選手に対しても、数の勝負というのか、チームメイトの立場、自分の立場、でレースの状況をうまく利用して格上の選手を引きずり落とすっていうのはね、かなり重要な要素であるわけです、ロードレースにおいては。でね、まあ具体例としては月1っていうのはね、一番分かりやすい作戦ではありますよね。前に出ないっていうのは、はい、分かりやすいと思いますし、それ以外にも相手方にアタックをさせるとか、まあ、まあまあ簡単な話が、格上の選手を倒す手段っていうのは意外とあります。ですからね、絶対的な力の差があったとしても、ロードレースである以上は立ち回り次第で、まあ、ジャイアントキルっていうんですか、自分より強い選手に勝利するチャンスっていうのはね、ごまんとあるわけですね。はい、ですからね、まあ諦めないですよ。はい、勝利を狙っているっていうのは、そもそもの時点で、そもそも、この質問内容には勝利を狙っているレースっていう言葉が出てくるわけですね。はい、今一瞬表示しますが、ここ勝利を狙っているレースっていう話ですけど、勝利を狙うって時点で、まあ、ある程度勝ち筋が見えているとかっていう話があるわけですね。で、まあその勝ち筋が見えている以上は、レース中にやっぱあの選手の方が強いから俺勝てないっていう風にはなんないです。なっちゃダメなわけですね。それは承知の上で走ってるわけですから。でね、そうですね、まあチームの走チームレースですからね。ロードレースっていうのは何度も言ってるんですけど、よく言ってるんですけど、ロードレースはチーム競技なわけです。一人で勝負するわけじゃないんで、特にね、全日本選手権とか海外も含めたナショナル選手権に関しては、チームレース感が結構強くなってるんですよね。日本じゃね、あんまり見ない光景だとは思うんですけど、海外のナショナル選手権、特にヨーロッパ系のナショナル選手権って、各チームのワールドツアーチームとかが列車組んでね走りますんで、単独で出走したところで結構前にも上がれずにレース終了するっていうのはあるらしいです。ですからね、その日本で頑張っている選手とかがあんまりヨーロッパ行ってナショナル選手権出ないっていうのは、行ってもその列車のせいで前に上がれないからっていう話もあったりするぐらいなんです。でね、まあ何が言いたいのかって言ったら、要はそれほどまでに、チームのパワーっていうのは大きいわけですね。で、まあ前も言ったかな、純粋な力勝負が見たいのであれば、タイムトライアルを見ていればいいわけです。一人一人単独で出走していって、誰が一番踏めるかっていうのを競うのがタイムトライアルですから、誰が一番力があるか、単独走能力日本一決定戦が見たいっていうのであれば、間違いなくタイムトライアルです。でもそうじゃないですからね、ロードレースは。ロードレースはただ単に力の強さだけでレースが決まるのではなく、頭も使って、要は相手の立場、
相手の能力、相手が置かれている状況っていうのと、まあ自分のね、同様に自分のそういう要素を含めていろいろ兼ね合いしながら、いかに自分が足を貯めて相手に足を使わせるかっていうのがね、ロードレースの本質なわけです。まあそれとは別にね、正々堂々戦って力が強いのを決めるのがいいっていう人もいますし、選手でも見ている人でもっていうのは分かりますけど、勝負している側からすれば勝つのが第一ですから、正々堂々戦って負けました、悔いはないです。じゃあそれでは選手としてダメなわけですね。自分の持てる全てを尽くして、相手の状況を全て利用して自分が有利になるように立ち回った結果負けました。であればまだ説明がつくんですけど、まあ、相手が強いのは分かっていましたけど、正々堂々と走らないといけないんで、自分も一緒のような動きをして足使いながら走ったら、結果最後のところでちぎられました。ではいや何してるんだって話になりますんで、まあ相手はプライドもありましたし、まあその相手をうまく利用して足残して最後だけちょっと差して勝ちました。これでもね、勝利には違いがないんですので正解なわけですね。ロードレースは強い選手が勝つのではなく、勝った選手が強いっていうね話になりますので、そういうところもね含めてね、ロードレースって難しいですよね。まあその殴る蹴るとか相手を引っ張る、そういうね直接的なね卑怯な手段っていうのは使っちゃダメですけど、それ以外に関しては結構いろいろね使うことができますし、それがテクニックなわけですね。相手をうまく利用する走り方、それはやっぱりその状況を理解する能力であったり、まあ細かなテクニックですねの積み重ねですので、それも含めて選手の力となるわけです。ですからね、まあね、まあ、この質問のね元のところに戻りますと、明らかに格上の選手がいたところで、まあ諦めるわけがないですよね。その選手がいるのであれば、その選手にどうやって勝つのか、どうやってその選手を利用して自分が有利な立場になるのか、その利用するって内容に関しては、その選手との1対1の話だけではなく、その選手がいることによって生まれるレースへの影響まで考えて、その選手をどういう風な状況に追い込めば自分に一番有利な展開になるのかっていうところまで、ね、考えていろいろ作戦を立てるわけです。でね、そうやっていろいろ作戦立てた上で、自分が一番勝てるであろう、自分が一番有利になるであろうっていう展開に持ち込んだ上で、まあ負けたのであれば、まあそれはね単純に力不足だったわけですね。あとはまあ結局勝てなかったってなるのでね、まあそういうところも含めていろいろ見ながら、なぜこの選手はこういう動きをしているのか、まあ、一番強いのは誰々選手だけど、まあそこをどういう風な動きをしているかなとか見たりっていうのがあるわけですね。まあ、結局そういうね、相手を利用しようとする動きっていうのは、マークしているとかチェックしているっていう風な言葉で表現されますので、まあ意識強い選手は意識されますし、それなりに走りづらくなって難しくなりますっていうのがね、ロードレースの事実かな、真実、まあ何ていうんですかね、ロードレースかなと思うわけです。はい。